はい、カツオのたたき丼ですね。カツオをこんな感じで適当に切っていきます。ちょっと厚すぎましたね。ニンニク小さじ1、ごま油小さじ1、みりん大さじ2、醤油大さじ5ぐらいですね。で、カツオを並べてペーパーで浸して一晩ぐらい置きます。こんな感じですね。で、ご飯の横にこんな感じで並べて、最後に卵黄を加えれば完成です。お茶漬けみたいにして食べても美味しいです。